やっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、4世のホワイトスネーク、上位グレードに位置する仕様を与えられながら、現在、クーポン込みで$100程度で購入可能と、価格面でも優位性を持つケーブルとなっている。が、他の上位ケーブルと比べてグレードが落ちる、なんてことはなく、しっかりと、その魅力とバランスを与えられたケーブルだ。外装は、特徴的な角張ったデザインのプラグ周りなどを除くと、割と定番の同軸ケーブルの装いになっている。左右それぞれに1本にまとめられたケーブルは、見た目のシンプルさももちろん、取り回しやすさ、取り回した時に服に引っかかりにくい、タッチノイズという面でも有利。ホワイトスネークのような同軸で銀色が強く出たケーブルの場合、下手したらプラグより太い、パワー系同軸ケーブルもよく出回っているんだけど、実際に手に取ってみると、程よい太さで取り扱いやすいのも、このケーブルの魅力だな。また、太さ、つまり、洗剤の量は、しばしば音色の性格にも影響をもたらすんだけど、今回のホワイトスネークの場合、太すぎず、細すぎずのちょうど良い塩梅なので、低音が痩せる感じもなく、解像度は非常に高く、また、本機は一部に純銀線を使用しているにもかかわらず、高音側の神経質さのようなものは全く感じられないバランスになっていた。純銀入りのケーブルの場合、高音域から超高音域くらいがちょっと浮いちゃうような聞こえ方になるくらい、鋭く音色を描き出すケーブルもあるんだけど、本機の場合はそういった印象もなく、しっかり見通しと、ある程度のウォームさを両立したバランスになっていたぞ。なので、ホワイトスネークは、ざっくり性格として、ほどほどの太さの同軸ケーブルで、取り扱いやすい、純銀線と、4世お得意の単結晶銅銀メッキ線が組み合わされた仕様。だけど、純銀部分が浮き上がったり、低音型の素材のおかげで膨らんだ感じもなく、しっかりと全体を楽しむことのできるバランスになっていた、というわけだ。ちなみに、4世製のケーブルとしては、しっかりとしたパッケージ等が設定された、上級クラスのケーブルに分類されるんだけど、でも、価格としては手に取りやすいラインをしっかり守っている点も魅力。販売価格は2万円だけど、3月の28日まで、このケーブルには6000円分以上のクーポンが効いていて、$100ラインを割る価格で注文できる。そして、にもかかわらず、このケーブルは、しっかりポーチまでついてくる、ちゃんとした上位機種分類の1台だ。それを示すように、バリエーション設定はなく、1モデルのみの販売。このケーブルは、4.4 ミリにピンのみが設定された、限定生産モデルかつ高価格モデルらしい、バリエーションを用意しない方法で、かつ、しっかり上位パッケージの装いで発売される。届いた時に、しっかりとした満足感と、性能の保証された印象を受けるはずだ。それらが組み合わさった、ケーブルの音色を判断していこう。音色には、しっかりと切り分けられた分離感があるものの、強烈に補正がかかってるような印象は受けない、単結晶銅銀メッキをベースにした、嫌味がなく、高純度線を使っているケーブルらしい。変に尖ったり丸まったりしない、全体が若干ソリッド気味ながら、ウォームまでこなせる、偏りのない音色だ。一部に純銀線使用、とのことだったので、高音域側だけ抜けが良くなって、開放度が高すぎて、音が刺さりやすいような仕様のイヤホンのような、神経質なサウンドになることを警戒していたんだけど、純銀線は、うまいこと単結晶銅銀メッキ線と調和していて、若干高音域にシャープさを加味している程度。高音域と中音域の接続に違和感がなかった。そして、低音域も、十分にして余計な弾力が出ないので、中音域までの解像度と分離感の高さをそのまま低音に接続できている。派手な音ではないものの、着実に洗剤の優位が効いてくるようなサウンドだった。これがもうちょっと太い似たような同軸線の場合、低音域側が支配的になって、透き通るようなサウンドかつ、バランスが崩れていないこのウィテスネークとはちょっと違う印象になるんだよな。似たような他社同軸ケーブルの場合、より主張が力強くて、面白い音になるんだけど、ホワイトスネークほど、分離感、解像度と、全体の見通しを並立できないので、しっかりスタンドプレイをしない上位ケーブル、として、基礎を固めている印象だった。空間ももちろん広いが、さっきも言った通り、突き抜けるような高音域がないので、空間の広がりも、やたら誇張したものになっておらず、密閉型なのに、抜けの良さを感じるような、ちゃんとしたアップグレードを感じられる一本になっている。逆に、背面開放などで、最初から開放度が高く、抜けの良いサウンドとは相性が悪いかも。せっかくホワイトスネークでキレと抜けを高めても、もともと高いので、ちょっとおかしなことになっちゃうからな。密閉型で、分離感、解像度をすでに感じるタイプや、そうでない、しっとりしたタイプと組み合わせると、目の覚めるような分離。だけど、ぶん殴ってくるような衝撃ではなく、自然な範疇でしっかり成立させてくれるので、自然さを保ちつつ、抜けが良いサウンドに、もちろん、基礎力も欲しい、という人におすすめしたい。普
通に上級ケーブルの可能性の一つとして、おすすめできる一本なんだけど、4世の上級線としては、現実的な価格設定になっているのも嬉しいな。派手に変化させる、というよりは、自然さを保ちつつ、期待以上の空間とキレをもたらす、といった塩梅の一本だ。4世の低価格ケーブルで、納得した経験がある人に、ぜひおすすめしてみたい一本だぞ。といったところで今回はここまで。